こんにちは、サガイフキャンプコーチの柏瀬です。今回は初心者に多い動いている相手へのパスがうまくできないという悩みを改善するトレーニングを紹介します。はい、それでは早速やってみましょう。子供がボールを持ちます。子供はボールを持っていて、親は言った色にまずは移動します。その色に合わせて子供はパスを出してみましょう。緑、はい、ナイスパス。で、親はこのままボールを返します。子供はそのまま言われた色のコーンを回ってみます。はい、どうぞ。はい、ここまで来たら次はまた親が違う色に移動します。黄色、はい、子供はドリブルで黄色を回ります。青、ナイスパス。はい、慣れてきたら、今度は、合図、言葉の合図だけで、やってみましょう。はい、ナイスパス。急に、親は止まって、どこに行くかわからない状態を作ってみてもいいと思います。赤、はい、はい。試合中は、ゆっくり、な動きの中だったり早く、動く中だったりで、受け手のタイミングと出し手のタイミングというのがパスは非常に大事になります。なので、親子で楽しみながらやりつつも、いつどこでパスを出すのか、いつどこで親は動いてあげるのかっていうのを楽しみながらやることで、試合中もドリブルしながらパス、相手のことを考えたパスが上手にできるようになると思います。ぜひ親子で楽しんでやってみてください。